紹介いただきました。改めてご挨拶したいと思います。皆さんこんにちは。ありがとうございます。ご紹介いただきましたよさこいサークル海に砂に輝くで美咲と申します。2015年の3年前にできたばかりのまだまだひよっこなよさこいチームでありますが、一生懸命演舞していきたいと思います。踊る曲は成長よさこいを踊らせていただきます。割と茨城では踊ってたり演舞に起用しているチームさんは少ないと思うんですけども、やっぱりよさこいといったら鳴子、鳴子をちゃんとしっかり響かせる、鳴らせる、そういうチームになりたいと思ってよさこいサークルを始めて今も練習しています。ぜひお手拍子、お心拍子を一緒にかけていただいて、会場全体で盛り上がっていきたいと思います。ではよろしくお願いします。戻ります。